レゾナンス版デミレオン。英語旋律。第一章、名前が薄くなる夜。その夜、ユルゲンの部屋には3人いた。ユルゲンは、それを知らなかった。アンネリーゼも知らなかった。冬の終わりに近い夜だった。昼の間に踏み固められた雪は、石畳の継ぎ目だけに灰色の氷となって残っていた。古いアパルトメントの窓枠は外気を完全には拒めず、隙間から忍び込む冷たさが、部屋のランプの光を細く震わせていた。譜面台の上には5000紙がある。その余白は、夜明け前の湖面のように白かった。ユルゲンは、その白さを憎んでいた。何も書かれていない紙は、彼にとって可能性ではなかった。むしろ、まだ存在することを許されていない音たちの墓標に近かった。彼はペンを持ったまま、もう何十分も同じ姿勢で座っている。指先は冷え、肩は凝り、胃の奥には空腹とも不安ともつかない塊があった。だが、彼がその夜、本当に憎んでいたものは白紙ではない。自分が書いたはずの音楽が、自分の名から離れ、アンネリーゼの名へと結び直されていくことだった。しかもそれは、誰かの悪意ではなく、いくつもの偶然の顔をして起きていた。曲の中身は残る。旋律も、和声も、苦労して磨き上げた小説も残る。だが、それを作ったのがユルゲンである、という最後の細い糸だけが、いつの間にかほどけていく。音楽は残り、作曲者だけが、その音楽の外へ押し出されていく。それは、この部屋の中だけで起きていることではなかった。最初は、小さな手違いのように見えた。かつて学んだ音楽院の事務室で、彼は私的演奏会の申し込み用紙に自分の名を書いた。翌日、控えを受け取りに行くと、作曲者名の欄には、なぜか、アンネリーゼ夫人のための新作とだけ記されていた。事務員は悪びれもせず、こう言った。奥様のお名前が入っていた方が、皆さんわかりやすいでしょう。その次は、親切の形をしていた。写譜を頼んだ若い男が、譜面を返しに来て、玄関でアンネリーゼに頭を下げた。ご依頼の譜面です。奥様のお名前が入っていたので、こちらへお渡しすればよいかと。アンネリーゼは困惑して、部屋の奥にいたユルゲンを呼んだ。写譜屋はそこで初めて、実際にその曲を作曲した男が誰であるかを思い出したような顔をした。彼は何度も謝った。だが、手に持った封筒の宛名は、最後までアンネリーゼのままだった。こうした出来事が一度や二度起こるだけなら、ただの勘違いで済む。だが、何度も続くと、勘違いの形をした別の力に見えてくる。音楽院の廊下には、濡れた街灯の湿った匂いと、弓毛に残る松ヤニの甘く乾いた匂いと、古い紙の匂いが混じっていた。絵画の練習室からは、声楽科の学生が同じフレーズを何度も歌い直す声が聞こえ、その上から、誰かが大位法の課題を乱暴に弾くピアノが重なっていた。この街では、音楽は人の生活の中にあった。古い教会から流れてくる鐘、楽譜店の包み紙に残るインクの匂い、新聞の片隅の室内楽譜、学生たちが抱えて歩くコラール和声の課題、裕福な家の娘が弾く練習曲、酒場の隅の調律の狂ったピアノ。音楽は至るところにある。だからこそ、誰の名のもとに置かれるかが、時に曲そのものと同じくらい重かった。ユルゲンは、そのことを知っていた。彼の意を悪くするのは、自分の名前が残らないかもしれないという悔しさではなかった。アンネリーゼの名が先に出ることへの嫉妬でもない。そういう小さな感情の名前を与えるには、起きていることはもっと広く、もっと鈍かった。彼の生活全体が、誰の人生にもある運不運の範囲を超えて、少しずつおかしな方向へ押しやられている。その感覚だった。手紙は届くが、一番必要な返事だけは届かない。約束そのものは守られる。けれど、肝心の一文だけが、いつの間にか違う意味を帯びる。誰かが好意を示してくれても、その行為は決まって、彼の仕事を彼自身から遠ざける方へ流れていく。悪意があるなら、まだわかりやすかった。しかしそれは、悪意という顔をしていない。偶然、親切、評判、手違い、配慮、売れるための工夫。そういう日常的な顔をして現れ、彼の性を少しずつ別の形へ押し込んでいく。その度に、ねばついた細い触手が、自分の運命の内側へ一本ずつ入り込んでくるような感じがした。そして今夜、
その同じことが机の上の譜面にも起きていた。机の右端には前夜に書いた譜面の束が置かれている。表紙には彼自身の手で仮の題と署名が記されていた。アンネリーゼ・バリアツヨーネン。ユルゲンはアンネリーゼの名だけはインクの糊が奇妙なほどはっきり紙に残っていた。インクの線は乾いても痩せず、むしろ時間が経つほど紙の白さの奥へ沈み込み、そこに最初から刻まれていたかのような静けさを帯びている。一方で、ユルゲンの署名は、一番のうちに退色したような灰色になっていた。紙が湿ったわけではない。インクが悪いわけでもない。同じペンで、同じ夜に、同じ紙へ書いたのだ。それなのに彼の名だけが、紙の表面から遠ざかるように薄くなっていた。ユルゲンは驚かなかった。驚くには、あまりにも同じ種類のことが起こりすぎていた。最初に署名が薄くなった時は、インクのせいだと思った。次は紙の質のせいだと思った。その次には、疲労のせいだと思うことにした。だが、机の外でも、似たようなズレは起きていた。シャフ屋は譜面の依頼主を取り違えた。友人たちは曲の細部を覚えていた。ユルゲン本人にも、以前と変わらず親しく接した。だが、作曲者として彼の名を口にしようとすると、なぜか奇妙に言いよどんだ。音楽院の事務員は、彼に関する書類に限って、普段ならしないような綴りの間違いをした。重要な書類で、生命のどちらかを頭文字だけにしてしまうこともあった。その小さな手違いが、いつも彼の仕事を少しずつ遅らせた。一つ一つなら、説明はつく。早合点、記憶違い、綴りの間違い、書式上の省略、単なる手違い。だが、どの出来事も、なぜか同じ方向へ向かった。ユルゲンの名を曖昧にし、彼の仕事を、彼自身のものとして扱いにくくしていく。だが、言い訳には寿命がある。同じ種類の不運が同じ場所へ、同じ角度から、何度も何度も降ってくるなら、それはもはや不運ではない。ユルゲンは、乱れかけた自制心を静かに立て直した。目の前の署名の退職も、一連の現象の一つなのだろう。そう認めた上で、彼はインクの濃淡を修正する作業に取り掛かった。彼はまず、窓を閉めた。次に、インク壺を開け、縁に乾いた塊がないか、インクが薄まっていないかを確かめた。それから、昨日の署名の上に、もう一度、同じ名を書いた。ただし、強くは書かなかった。強く書くと、翌朝には紙の繊維ごと痩せることを、彼はもう知っていた。怒るという行為には、相手がいる。相手が聞き、相手がひるみ、相手が一瞬でもこちらを向くという、最低限の期待が必要だった。しかし、彼が相手にしているものには耳がなかった。紙の隅に書かれた署名を薄くする。友人の記憶から、名前だけを抜き取る。掲示板に貼られた演奏会案内では、彼の名だけが、かすれた小さな文字になる。そうしておきながら、何もしていないような顔で、またそこにある。ユルゲンは、その顔を何度も想像した。不運というものに顔があるなら、きっとこういう顔なのだろう。哀れむのでもない。あざけるのでもない。ただ興味深げに、彼の仕事を覗き込んでいる顔。肩越しではなく、もっと近い。まるで自分の脇の下から、今まさにこちらの顔を見上げているような、嫌な近さだった。胃の奥から、酸っぱいものがこみ上げた。彼はそれを静かに腹へ収め直した。そして、ペンを持ち直した。これは初めてのことではない。今日だけのことでもない。彼がするべきことは、起こることではなかった。彼は、書かなければならなかった。部屋の隅に、ランプの光が届かない場所がある。そこに、紫の髪の少女が立っていた。彼女は椅子にもたれず、壁に影も落とさず、譜面台の白い紙を、まるでまだ埋葬されていない死者を見るように眺めていた。サングレス。その名を、この部屋の二人はまだ知らない。彼女は助けに来たのではなかった。裁きに来たのでもない。ただ、微力の風がこの部屋に集まり始めていることに気づき、それを見に来ていた。もう始まっているのね。サングレスは、誰にも聞こえない声で言った。ユルゲンの曲は、まだ誰にも聞かれていない。譜面の上では、まだ何も始まっていない。だが、風だけはもう吹いている。サングレスは、ペンを握るユルゲンをしばらく見ていた。だが、
やがて視線を隣室へ移した。微力の風は、この男から流れてくるのではなかった。この男が、すべてを使って残そうとしている妻の方からだった。彼女が来るのかしら。それとも、彼女の名前だけが来るのかしら。彼女の声に意地悪さはなかった。あるのは、純粋な興味だけだった。隣室から、わずかに陶器の触れ合う音がした。アンネリーゼがまだ起きている。その事実だけで、ユルゲンはもう少しだけ書ける気がした。彼女は、彼の音楽を専門家のようには理解していなかった。少なくとも、彼女自身はそう言っていた。対位法の複雑な処理や、主題が反光景で戻ってくる瞬間の意味を、彼女は音楽院の教授のように語ることはできない。それでも、ユルゲンがたった10小節のために3日眠らず、頭の中で何度も音を鳴らし、和音の置き方も、旋律の向きも、装飾の位置も試し尽くした後、夜中にピアノの蓋を開けて、最後に片手で数音だけ確かめるように弾くと、アンネリーゼは不思議な正確さで、その10小節がまだ曲の中に収まりきっていないことを見抜いた。彼女は言葉を探して、いつも少し困ったように言った。ここ、まだ決めきれていない感じがする。最後の音に行く前に、少し足踏みしているみたい。音楽院の教授たちよりも、その一言の方がユルゲンには正しかった。その晩も、ユルゲンは遅くまで五線紙に向かっていた。扉が控えめに叩かれた。返事をする前に、アンネリーゼが顔を覗かせた。ショールを肩にかけ、片手に小さな盆を持っている。盆の上には、薄い紅茶と、昨日のパンを焼き直したものが2切れ乗っていた。パンは、作業の合間でも食べやすいように小さく切られていた。食べていないでしょう。あと少しなんだ。その、あと少し、で朝になるのを、何度も見たわ。彼女は机の隅に盆を置いた。カップを置く前に、五線紙へ湯気がかからない位置を選んだ。それから、彼の肩越しに譜面を覗き込んだ。また書き直しているの。ユルゲンは一瞬だけ手を止めた。曲も書いている。名前のところを、特に。薄くなった。昨日よりは。アンネリーゼは驚かなかった。驚かないことが、すでに二人の生活の異常さを示していた。私の方は、そのまま残っている。アンネリーゼは譜面に視線を落とした。彼女の名は、確かに鮮明に残っていた。鮮明というより、紙に食い込んでいる、と言った方が近かった。紙はユルゲンの名を拒みながら、アンネリーゼの名だけを深く受け入れているように見えた。嫌な、残り方ね。それが自分の名前であるにもかかわらず、アンネリーゼはそう言った。君の名前が残るなら、それは悪いことじゃない。アンネリーゼは、しばらく譜面を見ていた。でも、私があなたの席を取っているみたいに見える。違う。違うとしても、見ていて気分のいいものではないわ。彼女は少し咳をした。この数週間、その咳は明らかに深くなっていた。彼女はそれを隠そうとするが、夜中に壁越しに聞こえる咳だけは隠せない。ユルゲンはペンを置き、彼女の手を取った。指先は温かかった。その瞬間になって初めて、自分の指がどれほど冷えているかに気づいた。アンネリーゼは、もう片方の手を、彼の冷えた指の上に重ねた。でも、曲まで私のものみたいにしないで。あなたが書いているんだから。君から着想を得ている曲だ。それでも、あなたの仕事でしょう。私の名前で全部埋めるように書いてはダメ。その言葉は、慰めではなかった。むしろ、ユルゲンが疲労の中で見失いかけていた作業の位置を、静かに差し直すものだった。長く接続できずにいた曲層の断片と断片の間に、細い道が通った。閉じていた小さな缶抜きが落ちたように、最初の音が来た。ユルゲンは急いでペンを取った。アンネリーゼは驚いたように少し身を引いたが、すぐに彼の邪魔にならない位置へ移動し、ランプの芯を少し上げた。机の端に、新しい五線紙を一枚だけ置いた。インクが紙に走る。最初に現れたのは、アンネリーゼを直接描写する旋律ではなかった。彼女の名へ向かいながら、まっすぐには届かず、遠回りの道筋を作るような、短い音の動きだった。部屋の隅で、サングレスは目を細めた。そういう入り口なのね。彼女は楽しげに言った。ユルゲンには聞こえない。アンネリーゼにも聞こえない。ただ、ランプの火だけが、
一瞬横に長く伸びた。第2章、まだ演奏されていない曲。その曲は、完成する前から名前を持ち始めていた。奇妙なことだった。ユルゲンは、まだ誰にも曲を聴かせていない。主題の断片を数人の友人に弾いてみせたことはある。学生時代の仲間が集まる小さなカフェで、ピアノの上に身をかがめ、片手だけで、ほんの数小節を鳴らしたこともある。だが、それは曲ではなかった。まだ人前に出せる作品ではない。少なくとも、彼自身はそう思っていた。それなのに、翌日、音楽院の廊下で、旧知の友人フリッツが彼に声をかけた。昨日のあれ、よかったよ。どれのことだ？ほらアンネリーゼの旋律。ユルゲンは立ち止まった。まだ題は決めていない。そうだったかな。フリッツは少し困ったように笑った。でも、みんなそう呼んでいたぞ。アンネリーゼの旋律だと。みんな。昨夜のカフェにいた連中だよ。作曲家の連中も、ピアノ科の連中も、君が弾いていたのを、みんな聞いていた。フリッツはそこまで言って、ふと顔を曇らせた。だから、あれは君の。彼はそこで言葉を切った。ユルゲン本人を忘れているわけではなかった。目の前の友人が誰かは分かっている。昨夜、演奏の前にどの席に座っていたかも、曲を披露するとき、どんな風にピアノへ手を置いたかも覚えている。ただ、名前だけが出てこなかった。そのことに、フリッツ自身も気づいていた。気づいたから、余計に顔つきがぎこちなくなった。すまん。彼は小さく言った。今、僕、変だったな。いいよ。いや、よくない。忘れたわけじゃないんだ。ただ、名前を言おうとしたら、一瞬、何だったんだろう。フリッツは自分でも説明できないという顔をした。君の新作だ。そう言いたかった。ユルゲンは何も言わなかった。その沈黙を、フリッツは不機嫌と受け取ったらしい。怒るなよ。悪く言ったんじゃない。むしろ、覚えてもらいやすい呼び名が、できたということだろ呼び名。う。ああ、人に話すときに言いやすい。ほら、アンネリーゼの旋律。と言えば通じる。まだ聞いていない人にも、どんな曲か少し想像できる。フリッツは、少し安心したように続けた。どんな曲でも、人に覚えてもらうための取っかかりがいる。題名でも、結びつけられた誰かの名前でも、ちょっとした評判でもいい。そういうものがないと、曲は聴かれる前に通り過ぎられてしまう。君の音楽は、少し難しすぎるところがあるから。聞かれる前に、通り過ぎられてしまう。フリッツは慰めるつもりで言ったのだろう。だがユルゲンには、その言葉が別のものに聞こえた。覚えられるものと、覚えられないもの。残るものと、残らないもの。その分かれ目について、若い頃、夜更けのカフェで友人たちと話したことがある。ワイン数杯で何時間も粘り、湿った紙ナプキンに作曲家の名前や架空の地名を書きつけながら、彼らは半分冗談のように、半分本気のように、奇妙な噂を語り合った。ある世界がある。死後の国ではなく、天国でもない。人類が知ったもの、記憶したもの、書き残したもの、語り継いだもの、名付けたもの、引用したもの、崇拝したもの、誤解したもの、そのすべての堆積から生まれた、もう一つの街。その街に触れた芸術は、忘れられない。逆に、その街に招かれなかった芸術は、どれほど美しくても、机の引き出しの底か、開かれない箱の中で忘却される。死後には価値を知らない誰かの手で、身の回りの品々と一緒くたに焼却炉へ投げ込まれ、薄情な相続人の判断一つで消えていく。バンデミレオン。誰かが冗談めかしてその名を口にしたとき、皆は笑った。酔った画学生は、そこには悪魔がいるのだと言った。悪魔は老人でも獣でもなく、可愛らしい少女の姿で現れる。金色の瞳をしていて、自分の気に入ったものだけを、永遠の棚に並べていくのだ、と。ユルゲンは笑わなかった。彼はその話を、迷信としてではなく、音楽家の残酷な現実を言い当てる偶話として聞いていた。作品が残るか残らないかは、才能だけでは決まらない。演奏された場所、出会った批評家、印刷費を出す支援者、戦争、病、恋人の一言、他人の記憶、偶然の再演。
そのすべてが一つの見えない構造を作り、その構造に入れなかったものは、最初から存在しなかったかのように、消える。微力。そういうものを本気で研究し、そう呼んでいる連中が、どこかにいるのだそうだ。古い学会なのか、結社なのか、誰も本当のところは知らなかった。今、自分の周りで起きていることを、ユルゲンはその言葉で考えるようになっていた。微力、見えない力が、本当にあるのかどうかはわからない。だが、単なる偶然として片付けるには、自分の生活に起きている出来事は、あまりにも同じ方角へ傾きすぎていた。車夫屋の早合点も、友人の言いよどみも、音楽院の書類の小さな間違いも、机の上で退職する署名も、すべてが別々の出来事でありながら、最後には同じ場所へ彼を追い込んでいく。バンデミレオン。微力。あれは、選ばれた芸術が残るという話ではなかったか。では、今自分に起こっているこれは、何だ。選ばれない者が受ける、拒絶の連鎖ではないのか。若い頃に聞いたその言葉が、ただの噂ではなく、自分の生活の形を説明する言葉として戻ってきてしまった。彼は、それに勝てるとは思っていなかった。ただ、負け方を選ぶことなら、まだできると思っていた。数日後、音楽院の掲示板に、小さな私的演奏会の案内が貼られた。出演者の名、日時、場所、そして、最後に新作の支援についての一文がある。アンネリーゼのための変装。本来なら、そこには、作曲、ユルゲン・アーと記されているはずだった。しかし実際には、彼の名は頭文字だけがかろうじて残り、作曲、ヨット・アーと判読できるありさまだった。彼の名前は、最初の文字だけを残して薄くなっている。事務員に尋ねると、彼女は慌てて掲示の紙を確認し、顔をあからめた。申し訳ありません。すりが悪かったのでしょう。残りの案内紙も確認して、すぐに差し替えます。その日の午後、掲示板には新しい紙が貼られていた。しかし、そこでも同じだった。日時も場所も、演奏者の名も、他の文字はすべてはっきり読めた。読みにくいのは、ユルゲンの名だけだった。彼は、もう一度事務室へ行くことをやめた。廊下を行き交う学生や、まだ音楽院に残っている旧知の若い講師たちは、彼を避けたわけではない。会釈し、立ち止まり、演奏を楽しみにしていると言った。だが、彼らは皆、奇妙に同じ言い方をした。アンネリーゼのための変装、楽しみにしています。アンネリーゼ夫人の曲、きっと評判になりますよ。君の奥さんは幸せだな。その度にユルゲンは、胃の奥へ込み上げるものを、黙って飲み下した。それは、誰かに自分の名を先に呼んでほしいという単純な欲求ではなかった。むしろ、彼の周囲の出来事が、いつも同じ方角へわずかに傾くことへの吐き気だった。親切な友人の言葉も、掲示板の文字も、事務員の配慮も、まだ聞かれていない曲への期待も、すべて少しずつ同じ結論へ向かう。彼だけが、それを毎日の小さな角度として見ていた。ユルゲンはそこに、運というものの偏りを感じていた。偶然が偶然として振る舞いながら、彼の性を内側から操作しているように感じていた。帰宅すると、アンネリーゼが窓辺に立っていた。カーテンを少しだけ開け、通りの明かりを見ている。痩せた横顔に、外の寒さが青く映っていた。あなたの新作を支援する演奏会の掲示、見たわ。アンネリーゼのための変装って書かれていた。告知を見たのか。その曲名は僕が指定したんじゃないんだ。いつもの奇妙な現象があそこにも現れているらしい。そう。あなたは曲名をまだ決めていないと言っていたから、そんな気がして心配になったの。アンネリーゼはカーテンを閉めた。その手つきには、見えない存在から部屋の視界を遮ろうとするような慎重さがあった。その曲を演奏会で支援する予定を取り下げることはできないの。取り下げることはできるかもしれない。なら、ユルゲンは机の上の譜面を見たまま、今度は返答しなかった。やがてアンネリーゼが、彼女自身の言葉を引き取るように続けた。作曲をやめても、それを演奏をするのをやめても、あなたに起こっている不可解な連鎖は止まらないと、そう思っているのね。思っている。ユルゲンは今度は返答した。その夜、彼はいつにも増して長時間、作曲の作業をした。主題は簡素でなければならない。誰もが一度聞けば覚えられるほど素朴で、
その親しみやすさにおいて、同様のように誰の耳にも開かれた旋律でなければならない。だが、二度目に戻ってくると、同じ旋律はもう同じものであってはならない。低音部には別の動機が忍び込む。それは主題を支える影であり、同時に主題を少しずつ内側から照らすものでもある。その影の動機に、ユルゲンは自分の作曲上の癖を忍ばせた。和音の進み方、低音の入り方、主題へ戻る前のためらい。そのどこかに、名前ではなく、彼の手つきが残ればいいと思った。名前が薄くなるなら、音に残すしかない。五線紙の上で、彼の動機は主題の下を歩き始めた。慎重に、目立たず、しかし執拗に、アンネリーゼの名を連れていく旋律の下に、彼自身の呼吸を織り込む。翌朝、譜面を見ても、その動機は変わっていなかった。それは、彼が書いたままだった。理力が彼の音を直したわけではない。旋律も、対位法も、和声も、すべて彼の頭からしか出てこなかった。誰かが夜のうちに書き換えて、作品を美しくしてくれたのではない。曲は完全にユルゲンの仕事だった。ペン先が紙を破った。彼はそこで初めて、自分がどれほど強くペンを五線紙に押し付けていたのかを知った。アンネリーゼが隣室から顔を出した。ユルゲン。なんでもない。彼は破れた五線紙を丁寧に抜き取り、机の端へ寄せた。アンネリーゼは何も言わず、新しい五線紙を一枚だけ取り、彼の手元へ滑らせた。咳を飲み込み、ランプの芯を少しだけ上げる。それだけして、彼の邪魔にならない位置へ下がった。ユルゲンは同じ小説を書き直した。その手つきは、穏やかだった。穏やかすぎるほどだった。部屋の隅で、サングレスはその穏やかさを見ていた。人間は、泣いたり叫んだりしている時よりも、こうして自分の破滅に完全な手順で対応している時の方が、ずっと深いところまで理力に触れていることがある。あなたは、もう、取り乱し方も忘れているのね。サングレスは、少しだけ感心したように言った。第3章、拍手の夜。その曲が最初に演奏されたのは、正式なホールではなかった。学生時代からの知人が借り切った、小さなカフェの奥の部屋だった。壁には、色の褪せた室内楽演奏会のポスターや、端の破れた歌劇場の告知が貼られていた。天井は低く、椅子は不揃いで、ピアノは調律師が眉を潜めるほどくたびれていた。だがその夜、そこに集まった人々は、上等なホールの客よりも、ずっと真剣にその古いピアノの音へ耳を澄ませていた。ピアノの上には、誰かの歌曲の構成刷りと、昨日の音楽新聞が置きっぱなしになっていた。紙面の端には、演奏会表が小さく折りたたまれ、赤鉛筆でいくつかの作曲家名に線が引かれている。その横に、今夜の曲目を記した小さな紙が置かれていた。ユルゲンの新作は、掲示に出た時の題のまま、アンネリーゼのための変装と記されていた。ユルゲンは、その題名をもう争わなかった。諦めたのではない。争う場所を間違えたくなかったのだ。掲示の文字を直しても、別の誰かが同じ題で呼ぶ。友人の記憶、批評家の文章、印刷所の組版。その一つ一つを追いかけて訂正していたら、曲を書く手が止まる。彼に残された場所は、譜面の中だけだった。ならば、そこだけは明け渡せなかった。その夜、ピアノの前に座ったのはユルゲンではなかった。知人が呼んだピアノ科の若い奏者が、譜面を前にして、何度か指を開いたり閉じたりしていた。ユルゲンは壁際に立ち、自分の曲が自分以外の手で鳴るのを待っていた。若い奏者の指は、最初の数小節を慎重に発音した。演奏が始まると、部屋の空気は変わった。はじめの旋律は、何の抵抗もなく聴衆の中へ入っていった。優しすぎるほど優しい。だが、その優しさは荒さではなかった。余分なものを削った後に残る、強い輪郭を持っていた。二度目に旋律が戻ってきたとき、聞いている者の何人かは、最初とは違う場所に立たされていることに気づいた。低い音の中に、先ほどはなかったはずの影がある。その影は旋律を暗くするのではなく、旋律の明るさの奥に、別の深さを作っていた。誰かが咳をしようとして、途中でやめた。ワインのグラスを持っていた男は、手を口元まで上げたまま止まった。窓際の椅子に座っていた女は、膝の上で組んでいた指をほどき、
ピアノの低音が響くたびに、少しずつ背を伸ばした。3度目には、旋律は失われたものを探すように半音階を降りた。4度目には、まるで誰かが遠くから同じ名を呼び返すように、反抗形で立ち上がった。古い窓ガラスが、低音に合わせてわずかに震えた。アンネリーゼは顔を上げた。自分の名を呼ばれたからではない。むしろ、自分の名を使って、別の何かが呼ばれているように感じたからだった。ユルゲンは聞いていた。自分の曲を、初めて外側から聞いていた。そして、すぐにわかった。音そのものは、侵食されていない。彼の身の回りでは、あの不可解な連鎖があらゆるものを少しずつ歪めていた。署名、書類、友人の言葉、刑事の題名。だが、今鳴っている音の伽藍にまでは、それは入り込んでいなかった。主題も、変奏も、低音の影も、彼が組み上げたままだった。これは自分の曲だ。そのことだけは、ユルゲンにははっきりわかった。最後の和音が消えた後、すぐには拍手が起こらなかった。曲へ深く没入していた聴衆は、拍手をすることを忘れていた。一人が思い出したように遠慮がちに手を叩くと、ようやく他の者たちからも拍手が起こった。それは熱狂ではなく、ほとんど戸惑いに近かった。自分たちは今何を聞いたのか、どう受け止めればいいのか、まだ言葉を持たないまま、手だけを叩いている。そういう拍手だった。アンネリーゼは窓際の椅子に座っていた。体調が良くないはずなのに、薄い青のドレスを着てきていた。拍手の中で、彼女はユルゲンを見ていた。誇らしげではなかった。怖がっているようだった。演奏後、人々は彼女の周りに集まった。彼らは、今初演された曲を称賛した。そして、その曲の名に掲げられた彼女自身を、曲と同じもののように扱って、様々な言葉で褒めた。その言葉を聞くたび、アンネリーゼはわずかに身を縮めた。ユルゲンの名を口にする者は、一人もいなかった。称賛の中心にいながら、アンネリーゼは、自分が何か決定的に良くないことを成就させてしまったかのような感覚に襲われた。背中に、冷たい汗が滲んだ。彼女は笑顔を作ったが、長くは保てなかった。誰かが演奏者の方へ賛を向け、別の誰かがワインのグラスを取りに身を引いた。彼女を囲んでいた輪が、ほんの少しだけ緩んだ。その隙に、アンネリーゼはテーブルの端に置かれていたユルゲンの手袋を手に取った。それを渡して、この場を離れようと思った。ユルゲンは少し離れた場所にいた。アンネリーゼが彼の方へ歩きかけたとき、友人が先に彼の肩を叩いた。よかった。本当に素晴らしかった。あれは、彼女の曲だな。友人は、悪気なく言った。ユルゲンはうなずいた。ありがとう。そう聞こえたなら、そうなのだろう。翌週、新聞に短い批評が出た。そこには、若き女性アンネリーゼの名があった。彼女の姿、彼女の神秘的な印象、彼女に捧げられた旋律の成長さ、そのような言葉が並んでいた。ユルゲンの名も、確かに記されていた。だがそれは、曲名の横に小さく添えられた、事務的な署名のような扱いだった。次の批評も同じだった。その次は、さらに奇妙だった。楽曲そのものが、アンネリーゼという女性の、存在から自然に生まれた旋律、であるかのように語られていた。作曲者の技巧や構成についての言及はほとんどない。批評家の一人は、彼女を音楽を呼び寄せる女性と書いた。やがて、町の楽譜商の一人が、その曲を印刷して売りたいと言い出した。小さな支援の評判にしては、動きが早すぎた。だが、彼らは曲そのものよりも、アンネリーゼの名が人を引き寄せることを見ていた。こうして、ユルゲンの曲は商品として刷られることになった。表紙には、彼女の横顔が描かれた。出版社の男は、上機嫌だった。これで売れます。あなたの音楽は難しいが、彼女の顔は人を引き寄せる。私の名前が、随分と、小さい。ユルゲンは静かに言った。抗議というより、観察に近い声だった。そうですか。十分読めますよ。出版社の男は笑った。ユルゲンはそれ以上言わなかった。彼は、自分がどのくらいの大きさで刷られたかではなく、その文字が数ヶ月後、どのくらいの濃さで残っているかを考えていた。もっと正確に言えば、文字の濃さだけではなかった。
楽譜店の棚でどの名前の下に分類されるのか、批評家が誰の人生の総話としてこの曲を語るのか、未来の誰かがこの曲を口ずさむとき、作曲者ではなく、まず誰の横顔を思い浮かべるのか。彼には、もうその流れが見えていた。曲は、彼の予感した通りに広まり始めた。小さなピアノ譜が出た。家庭用の簡易版が出た。連弾版が出た。弦楽四重奏用の編曲が出た。カフェやサロンで、アンネリーゼの名は急速に知られていった。楽譜店では、作曲家の名前そのものが、棚の位置を決めていた。名の通ったものの譜面は目につく場所に置かれ、流行の曲は入り口近くに積まれる。売れ行きの鈍い商品は、下の箱にまとめられていた。ユルゲンの曲は、入り口近くに置かれた。ただし、客たちはそれを彼の名で探さなかった。アンネリーゼの譜面はありますか？店員には、その言い方で通じるようになっていた。ユルゲンの名は広まらなかった。しかし、彼はそれを単なる不遇とは考えなかった。もっと精密で、もっと静かで、もっと根深いものが働いている。人々は、わかりやすい形でしか覚えない。ユルゲンとアンネリーゼの実際の生活がどうであったかは、顧みられなかった。人々はそこに、自分たちが語りやすい物語を重ねていった。病弱な妻、彼女の名を掲げた変奏曲、妻を支える作曲家、人々が安心して語れる、わかりやすい形。その方は、通路だった。微力は、その通路をよく通った。アンネリーゼは、その年の秋に倒れた。ユルゲンにとって、それは最も恐れていたことだった。だが、完全な不意打ちではなかった。自分の周囲で起きているズレが、自分一人の名前だけで終わるとは、もう思えなくなっていた。曲が彼から離れ、彼女の名へ向かっていくのなら、その力がやがて彼女自身の生にまで届くのではないかと、ユルゲンは長く思い悩んでいた。彼はそんなことは考えたくなかった。考えたくなかったが、考えないで済むほど、もう無知ではなかった。病室の窓からは、街路樹の黄色い葉が見えた。医師は希望を残す言葉を選んだが、言葉を選ぶこと自体が、もう希望の少なさを示していた。アンネリーゼは、ユルゲンが持ってきた新聞の切り抜きを見て笑った。また、私のことね。そういう記事の方が売れるんだろう。あなたが書いた曲なのに。彼女は弱々しく首を振った。みんな、わかりやすい方へ、話を持っていくのね。ユルゲンは返事ができなかった。私は、わかりやすい。彼らの好む話にしやすいのさ。嫌な、言い方。すまない。でも、多分そうね。アンネリーゼは、しばらく天井を見ていた。あなた、ずっとこれとやり合っていたのね。あなたはずっと直そうとしていた。世間が勝手に作っていく話と、実際に起きていることのズレを。やめたら、もっと早く悪くなる気がした。だから、毎日少しずつでも抗っていたんだよ。今も抵抗しようとしている。疲れたでしょ。慣れた。慣れることじゃないわ。ユルゲンは答えなかった。せめて、あなたが書いた曲だってことだけでも、少しは人の記憶に残ればいいのに。数日後、アンネリーゼは息を引き取った。葬儀の後、彼女の名は消えるどころか、以前よりも鮮やかな輪郭を持ち始めた。死は彼女を完成させてしまった。彼女は薄命のミューズとなり、若くして失われた美の象徴となり、音楽雑誌の小特集になり、詩人たちの引用になり、学生たちの憧れになった。ユルゲンは彼女を失っただけでなく、自分が作った音楽からも少しずつ締め出されていった。サングレスはその経過のすべてを見ていた。第4章、名を持たない作曲家。それから数年、ユルゲンは生きていた。ただし、それは生活というより、終わらない、後片付けに似ていた。彼は小さな部屋に移り、依頼仕事で細々と稼いだ。歌劇場の伴奏譜を整え、金持ちの娘のために退屈な練習曲を書き、教会のために祝祭用の短い合唱曲を作った。彼が本当に書きたい音楽は、机の一番下の引き出しに溜まっていった。アンネリーゼの曲だけは、彼の手を離れて生きていた。街角の楽器店で、見知らぬ少女がその旋律の簡易版を弾いているのを聞いたことがある。彼女は途中で何度も間違えたが、
それでも主題は保たれていた。少女が弾き終えると、楽器店の主人は譜面台の紙を直しながら言った。この番はよく出るんだ。アンネリーゼの名前があると、子供たちも弾きたがる。少女の母親らしい女が、譜面の表紙を見た。作曲した方は、主人は、表紙の隅に印刷された小さな名前を一別した。ええ、作曲者名も載っています。けれど皆、アンネリーゼの変奏曲と呼んでいます。通り過ぎながら、ユルゲンは自分の中に、何の感情のさざ波も起こらなくなっていることの方を見ていた。それは達観ではない。傷が治ったという種類のものでもない。ただ、同じ場所を何度も削られすぎて、そこに痛みを知らせる神経が残っていないだけだった。ある晩、彼は古い楽譜を整理していて、学生時代のカフェのナプキンを見つけた。そこには、酔った友人がいたずらで書いた文字が残っていた。バンデミレオンに愛されろ。さもなくば、傑作も椅子の下の塵になる。彼は笑った。笑いは咳に変わった。咳は長く続いた。ランプの火が小さくなり、部屋の隅が暗くなった。彼はピアノの前に座り、鍵盤に手を置いた。弾くつもりはなかった。ただ、指先に親しんだ象牙の冷たさを感じたかっただけであった。理力というやつが本当にあるなら、彼は誰にともなく言った。お前は彼女を選んだんだな。私ではなく。その時、背後で布が擦れるような音がした。彼は振り返らなかった。振り返ってはいけない、と直感した。彼女のために全てを捧げたのね。少女の声だった。若く、静かな声だった。だがその静けさは、無垢なものの静けさではなかった。長い年月を見届けてきた者だけが持つ定感があり、その奥に、わずかな慈悲が冷たく残っていた。ユルゲンは鍵盤を見つめたまま答えた。君は、名前を聞きたい。聞いたら、何かが終わる気がする。少女は小さく笑った。もう終わっているものを、人は、終わる前だと思いたがるのね。ユルゲンは目を閉じた。バンデミレオン。その名を口にした瞬間、部屋の温度が変わったようだった。ランプの火が、新しい空気を送り込まれたように、一瞬だけ勢いを増した。窓の外で、二棟建ての馬車が通り過ぎるような響きがした。だが、この建物の前の路地は狭い。一棟建ての馬車でさえ、車輪を鳴らして通れる道幅はなかった。知っているんだ。若い頃、カフェで聞いた。そこから来る悪魔は、可愛らしい娘の姿をしているそうだ。悪魔。少女は、言葉を味わうように繰り返した。そう呼ばれることもあるわ。違う名で呼ばれることもある。守護者、収集家、死神、ミューズ、ムマ。呼び名は、呼ぶ人間が私に何を見たかで変わる。君は何をしに来た？私は、あなたが求めていた理力が生まれる場所から来たのよ。少女は、冷たいようにも見える笑みを浮かべた。理力を具現するもの、君が。ユルゲンは背を向けたまま応じた。あなたの名も仕事も、理力には十分に愛されなかった。けれど、あなたの献身があったからこそ、彼女の魂は理力によって人類知の情報空間に残る。人類知の情報空間。密かに一部の人によって、バンデミレオンと呼ばれている場所よ。その言葉は残酷だった。だが、不思議なことに、嘘ではないという安らぎもあった。理力そのものなのか、君は。そのものではないわ。けれど、その流れの中にある。流れ。理力はあなたの音楽を通って、アンネリーゼへと流れた。それが理力が選んだ経路。では私は、通路、だったのか。通路もまた、必要なものよ。慰めになっていない。慰めに来たのではないわ。ユルゲンは初めて、わずかに振り返った。部屋の闇の中に、少女が立っていた。紫の長い髪が腰まで流れ、白いジャボが小さく光っていた。金色の瞳が、ランプの火を受けずに光っている。その姿は、学生時代にカフェで画学生が語っていた噂と、奇妙なほど一致していた。けれどユルゲンには、それが男を誘惑するために整えられた姿には見えなかった。むしろ、世界の側が、人間に理解できる形を一時的に借りて結像したもののように見えた。少女の姿をしている。だが、
その金星は人間のものとしてはどこか正しすぎた。名前は？ユルゲンは聞いた。サングレス。少女は答えた。サングレスは彼のそばへ歩み寄った。あなたは彼女を残した。でも、あなた自身はほとんど残らない。楽譜の端、古い批評の欄外、誰かの手紙の中、いくつかの誤字を含んだ目録。あなたの情報は散っている。完全な街を作るには足りない。町。バンデミレオンでは、知られたものが形を持つ。十分に知られたものには通りができる。広場ができる。窓に明かりが灯る。何度も語られた人生には、その部屋へ続く廊下があり、階段があり、扉の外にも街が広がっている。何度も演奏された曲には、鐘の音がある。私は？あなたには、多分部屋が一つ。サングレスはやや優しく言った。それと、窓の外に少しの闇。ユルゲンはしばらく黙った。彼女は？アンネリーゼは、もっと明るい場所にいる。そうか。彼は心から安堵した。自分の場所が一つの部屋と少しの闇しかないことより、彼女の場所が明るいということの方が、彼には重要だった。サングレスは、その安堵を見ていた。その夜、ユルゲンの体から、長く張り詰めていた力が抜けた。眠った、というより、ようやく自分の肉体から下ろされた。心臓が止まった時、彼は気づかなかった。彼が最後に聞いたのは、やけに冷えた部屋で、ピアノの弦が室温の変化に応じてわずかに張りを変え、誰も触れていないのにかすかになる音だった。第5章、窓の下のカフェ。目を覚ました時、ユルゲンは自分の部屋にいた。少なくとも、最初はそう思った。机があり、譜面台があり、ピアノがあった。椅子の背には、彼が死ぬ前の夜にかけた上着がある。ランプもある。しかし、完全に同じではなかった。窓枠の傷は覚えている場所にあった。譜面台の傾きも、机の端のかけ方も、確かに彼の部屋のものだった。けれど、細部が足りない。机には、こぼしたインクを何度拭っても消えなかった輪染みがあったはずだった。作業のたびに目に入り、いつしか自分の机であることの証のようになっていた。あの黒ずんだ跡。それが、ここにはなかった。壁紙の模様も、目を凝らしても曖昧なままだった。机の引き出しに手をかけると、取っ手はそこにあるのに、指がうまくかからなかった。形だけがあり、重さがない。ピアノの鍵盤は、白と黒の配列を保っていた。だが、高音の端から低音の端まで数えようとすると、数が合わなかった。本来なら88件あるはずの鍵盤が、数えるたびに、一つ多かったり、一つ足りなかったりする。数え間違いではなかった。鍵盤そのものが、数え終わるまで、同じ形でそこに留まっていなかった。部屋は、彼の部屋に似ていた。しかしそれは、似ているだけであり、そこにあったのは、彼の部屋そのものではなかった。誰かが、彼について残っているわずかな情報を拾い集め、かつて彼の部屋であった場所の形へと、どうにか並べ直したようだった。部屋のあちこちには、そう思わせる不自然さがあった。並べ直して出来上がったものには、人が暮らした場所としての生活の痕跡が欠けていた。使われ続けてきた部屋ではなく、部屋についての記録を、かろうじて立体として成立させたものに近かった。そして、生前の部屋と同じく、窓は2階の高さにあった。階段も、1階の部屋も、建物の外壁も、まだ確かな形を持っていない。それでも、窓だけは地上より少し高い場所に開いていた。そこから下を見下ろしている、という感覚だけが、奇妙にはっきりしていた。窓へ近づいた。外は、暗かった。夜ではない。夜なら、空がある。街灯がある。遠い窓がある。だが窓の外には、ただ黒い欠落が広がっていた。闇というより、誰もそこを思い出していないために、世界がまだ描かれていないような黒さだった。ここは？彼はつぶやいた。あなたの部屋よ。背後にサングレスがいた。彼女は当然のように椅子に腰掛け、足を組んでいた。ユルゲンの死の前夜と同じ姿で、しかしこの部屋では彼女だけが完全に鮮明だった。死後の部屋か。そう言ってもいい。でも、
宗教家が考える場所とは少し違うわ。ここは、あなたについて残っている情報によって組み上げられた場所。だから、足りないところは、無名の暗がりのまま。ユルゲンは窓の外を見た。私の人生に総括として与えられた場所は本当にこれだけなのか。サングレスはすぐには答えなかった。その沈黙が答えだった。その答えを受け取った後も、ユルゲンは窓辺を離れなかった。窓の外の黒さを見つめているうちに、自分についての問いの奥から別の気がかりがぼんやりと浮かんできた。誰だったか。私は誰かを案じていた気がする。ユルゲンは窓の外を見たまま言った。その人はここより明るい場所にいるのか。ここよりは、明るい場所にいるわ。そうか。それならいい。彼は安堵した。だが、その安堵が誰へ向けられたものなのか、もうはっきりとはわからなかった。あの辺りには何があるんだい。ユルゲンは窓の外を指さした。暗くて、いや、黒くて、よく見えないんだ。サングレスはユルゲンに並んで、窓際に立った。あなたは理力の恩寵に十分預かれなかった。だからバンデミレオンの情報空間では、欠落が多すぎる。それが、この窓の外の暗さに現れているの。では、あそこには何もないのか。今は、まだ。サングレスは、ほんの少し楽しそうに微笑んだ。私の理力を、あなたに与えてあげる。たった、一言の情報。それが、私があなたにあげることを許された。理力のかけら。一言。ええ。彼女は窓の外、暗闇の中の建物にほど近い地上を指さした。いい。聞いてね。その窓の下には、私のお気に入りのカフェがあるわ。サングレスの言葉は、比喩ではなく、文字通りの効力を持って、窓の外の暗がりへ落ちていった。そして地上に達すると、黒い欠落の中に一点、明かりを灯した。最初は指先ほどの光だった。やがてそれは、濡れた石畳を照らす暖色の明かりとなり、小さなひさし、丸いテーブル、畳まれた椅子、ガラス戸、店内のカウンターへと形を広げていった。ユルゲンは息を飲んだ。彼が学生時代に通ったカフェではない。だが、どこか見覚えがあった。それは特定の一軒ではなかった。誰かを待つために座った席。冷めていくコーヒー。扉が開くたびに顔を上げる気配。そういう記憶が集まって、一つのカフェの形をしているようだった。降りましょう。サングレスは言った。部屋の扉を開けると、そこに階段があった。さっきまでなかったはずの階段だ。二人は降りていった。階段の外側は闇だったが、足元だけは確かに存在していて、足を乗せて歩くことができた。私は、生前、楽器を弾いていたのか。ユルゲンはふと尋ねた。サングレスは彼を見た。覚えていないの？頭の中から、だいぶいろいろなものがこぼれ落ちてしまっているようだ。私は何かを書いていた。誰かのために、多分、とても大事なものだった。でも、それが何だったか、はっきりしないんだ。みんな、バンデミレオンに来ると、少し壊れてしまうの。残酷だな。ええ。サングレスは否定しなかった。でも、完全に消えるよりは、残酷であっても、まだ形を保てる。カフェに着くと、パディオの一番奥の席に、一人の女性が座っていた。アンネリーゼだった。けれど、その姿は、ユルゲンの記憶の中で、何の働きもしなかった。彼は、席に座る女性を見た。病み上がりのように細い手。カップの縁に触れている指。少し疲れた横顔。どれも確かに目に入っている。だが、それらはただ、目に入っているだけだった。アンネリーゼもまた、ユルゲンを見た。彼女は軽く彼に会釈をした。それは、初対面の相手に向ける、礼儀正しく、少しだけ心細い微笑を伴う挨拶だった。サングレスは、カフェのパディオに座っているアンネリーゼを手で示した。アンネリーゼよ。私の大切なお友達。こんにちは、アンネリーゼ。サングレスが声をかけると、アンネリーゼは顔を上げた。サングレス。彼女は少し安心したように笑った。サングレスは、その笑顔を見てから、ユルゲンの方へ向き直った。私の友達を紹介するね。ユルゲンよ。こんにちは。
アンネリーゼは言った。こんにちは。ユルゲンも答えた。二人は向かい合って座った。誰かを待っていたのですか？ユルゲンはアンネリーゼに尋ねる。アンネリーゼは困ったように笑った。ええ、そんな気がするんですけど。でも、誰を待っているのか思い出せないんです。今思い出そうと必死になっていたところ。ユルゲンはその言葉にうなずき。そうですか。私もね、そこの部屋に住んでいるんですけど、あそこで何か熱心に取り組んでいた気がするんです。でも、それが何か思い出せないんです。私も誰かを待ちながら、作業に打ち込んでいたのかもしれません。と言った。部屋に机がありました。楽譜のようなものも。でも、私は何を書いていたのか思い出せない。誰かのために書いていた気がするのですが。不思議ですね。ええ。二人はしばし沈黙した。やがてアンネリーゼが、当たり障りのない問いを一つ口にした。ユルゲンはそれに答えた。そこから、ぎこちない会話が少しずつ続き始めた。サングレスは、二人の会話に入らなかった。ユルゲンとアンネリーゼは、互いを知らないまま、しかし会話を楽しんでいるようであった。その様子は、離断された旋律の二つの断片が、同じ調性に属していることだけを覚えているようだった。サングレスは二人を見守りながら、心の中で思った。人類の集合地にはユルゲンの名前は周知されず、彼の情報は一般には完全になくなっているように見える。それでも、こうしてバンデミレオンに彼の部屋があり、バンデミレオンに出現する利力を不完全ながら得ているということは、世界のどこかにユルゲンの情報が残っている、ということなのだろうか。第6章、三聖杯の夜会。現実の世界では、雨が降っていた。ローラ・セプテンバーの屋敷は、郊外の樹木に囲まれた場所にあり、夜になると街の明かりから切り離されたように静まり返る。その晩、正面玄関には招待状を持つ者だけが通された。馬車を降りた客たちは、黒い街灯の雫を払い、無言に近い低い声で挨拶を交わした。彼らは音楽会の客であり、同時に、古い結社の構成員でもあった。三聖杯。そう呼ばれる小さな会合は、表向きには古学と未出版作品を愛好する私的サロンだった。だが実際には、美力に関する知識を、迷信ではなく技術として保管してきた者たちの集まりである。ローラは新緑の衣装で客を迎えた。白い襟。胸元には斜め十字の黒いリボン。プラチナブロンドの長い髪は、室内に風がないにもかかわらず、時折かすかに揺れた。客の一人がそれに気づき、目を伏せた。彼らは、ローラをただの主催者とは見ていなかった。演奏室には、弦楽四重奏の奏者たちが待機していた。譜面台には、古びた筆写譜が置かれている。表紙には作曲者名が小さく書かれていた。ユルゲン。ああ。聖の一部は判読できない。ローラはその譜面を見下ろした。この楽譜を彼女が入手したのは、偶然ではなかった。かつて結社の支部が保管していた未整理の資料群の中に、粗末な箱があった。箱には、アンネリーゼの名を冠した有名な旋律の遺構、初演時前後に交わされたと思われる手紙、批評の切り抜き、そして作曲者本人の筆跡と思われる断片が入っていた。その断片の中に、アンネリーゼの名をどこにも持たない楽譜があった。弦楽40奏曲、冬の終わりの談笑。表紙には、曲名と、かすれた作曲者名だけがあった。アンネリーゼの肖像も、検事も、彼女の人物像へ通じる言葉もない。だからこそ、その譜面は長く箱の底に沈んでいたのだろう。世間はアンネリーゼを記憶していた。だが、この曲を書いた男の人生は、世界にとってほとんど空白だった。ローラは、その空白に触れたとき、美力によって自身の髪が揺れるのを感じた。美力が完全に彼を捨てたわけではない。だが、愛したとも言えない。演奏が始まった。弦楽四重奏曲、冬の終わりの談笑は、アンネリーゼの名で知られた変奏曲とはまるで違っていた。聞き手の耳をすぐに捉える主題はない。バイオリンは短い音形を差し出しては引き返し、ビオラはその下で、別の時間を測るように同じ感覚を刻んだ。チェロは低く、ほとんど人の声のように、旋律を支えるのではなく、失われたものの位置だけを覚えていた。音が重なり合うたび、ローラの屋敷の壁がわずかに遠のくように感じられた。結社の廊下員は、
演奏が終わってもすぐには拍手をしなかった。譜面台に置かれた楽譜を、彼は資料を見る目ではなく、作品を見る目で見ていた。この曲は、三聖杯だけで守るには惜しい。世界に聴かせるべきではありませんかな。別の男が小声で笑った。世界はこういう曲が存在することすら知らない。いつものことです。ローラは、譜面台に置かれた楽譜を見ていた。この部屋の外では、その曲はまだ誰の拍手も受けていなかった。世界は、その音が存在することすら知らない。発表はしません。老会員の視線が、楽譜からローラへ移った。なぜです。作曲者の救済になりますぞ。救済とは限らないわ。ローラの声は静かだった。世界に出せば、またアンネリーゼの物語として消費されるだけかもしれない。薄命のミューズ、献身した作曲家、美しい悲劇。人々は分かりやすい形でしか覚えない。彼の名を救うつもりで、もう一度彼を理力に資する材料にしてしまう可能性がある。しばらく、誰もすぐには言葉を返さなかった。では、今夜の演奏は、世に出すための下見ではないのですね。違います。私たちまで忘れる側に回らないためです。公開されない記憶にも意味はある。人類知の大きな書家には載らなくても、誰かが正確に聞き、正確に保管することで、消滅だけは避けられる。公開されない記憶にも意味はある。人類知の大きな書家には載らなくても、誰かが正確に聞き、正確に保管することで、消滅だけは避けられる。その時、屋敷のどこかで鐘の音が鳴った。屋敷に鐘などない。弓を下ろしたばかりの奏者たちは、しばらくその姿勢のまま動かなかった。客たちも言葉を失っていた。理力を知る者たちは、異常を前にした時、恐れるより先に、その現れ方を見極めようとする。ローラの髪が揺れた。室内は無風である。それでも、プラチナブロンドの髪は、見えない流れに撫でられるように、彼女の肩から背の方へさらさらとなびいた。演奏は、もう終わっている。それでも音は、屋敷の中だけで鳴り終えたのではなかった。どこか別の場所が、この曲に応えた。三聖杯の構成員たちは、そのことを目の当たりにしていた。第7章、思い出せない旋律。バンデミレオンのカフェにも、同じ鐘の音が届いた。店の扉についた鈴ではない。遠い鐘楼で鳴ったような音だった。だが、カフェの外に鐘楼は見えない。ガラス戸の向こうには、まだ街路にもなりきれない黒い空間が広がっているだけだった。鐘が一つ打たれるたび、その奥で、街の断片が短く明滅するように浮かんだ。濡れた石畳、明かりの入らない街灯、閉じたままの2階の窓。それらは、輪郭を持った次の瞬間には、また闇へ沈んだ。ユルゲンは顔を上げた。アンネリーゼも顔を上げた。二人は互いを見たのではなかった。同じ音に、同じように反応しただけだった。今の音、アンネリーゼが言った。知っている気がします。私もです。それ以上の情報は、どちらの意識にも浮上してこなかった。思い出せないのではない。思い出すための接続がなかった。音は二人の中に届いていた。だが、その音がどこから来たのか、誰に結びつくのか、どの部屋の夜に属していたのか、そこへ至る道筋だけが切れていた。そこへ、理力はさらに別の現象を重ねた。戯れとも、ただの反響ともつかない。テーブルの上の白いナプキンに、5本の細い線が浮かんだ。その上に、黒い音符がいくつか現れた。数小節にも満たない断片だった。ユルゲンはそれを読めた。音の高さも、進み方も、次の音がどこへ行こうとしているのかも分かった。だが、それが何の曲なのかは分からなかった。アンネリーゼは音符を読めなかった。それでも、彼女はその黒い点の並びから目を離さなかった。二人の間に、同じ情報が置かれていた。しかし、それは二人を結びつけなかった。音符は、最後の一つを書いたまま止まっていた。その最後の音が置かれれば、何かがつながる。二人とも、それを直感できた。なぜわかるのかは、わからなかった。鐘の余韻が遠のいた。五線は薄くなり、音符は紙の繊維へ戻るように消えた。白いナプキンだけが残った。消えてしまった。アンネリーゼが言った。ええ。ユルゲンは答えた。二人は、
その消失を惜しむことができなかった。惜しむためには、それが自分に属していたという記憶が必要だった。その記憶は、二人の中に残されていなかった。ここにあるのは、もっと静かな破損だった。名前へ向かう接続。顔へ向かう接続。誰かを待っていたという感情へ向かう接続。そうしたもののいくつかが、二人の内側で途切れていた。また鳴るでしょうか。アンネリーゼが言った。なると思います。なぜ？誰かが、まだ覚えているなら。その誰かが、誰であるのか、二人は知らなかった。それでも、同じテーブルで次の鐘を待つことにした。カフェの外では、もう街路の線は消えていた。風景の断片を現出させていた。鐘の音そのものは消えている。けれど、その残響だけが、まだ闇の奥に残っていた。街になるには足りない。道になるにも足りない。ただ、何かがそこに届いたという痕跡だけが、黒の中に淡く沈んでいた。第8章、公開されない救済。夜会は、解散に向かっていた。奏者たちは弓を布で拭い、楽器をケースに戻している。会員たちは街灯を受け取りながらも、誰もすぐには部屋を出ようとしなかった。拍手は、結局なかった。誰かが禁じたわけではない。ただ、この曲を拍手で称賛してしまうことを、表面的に感じるような気分が、演奏後に室内を支配したためであった。ロウ会員がローラのそばへ来た。セプテンバー城、世界に出さないとしても、この作曲者の名は、我々の記録に正式に残すべきです。それは、します。しかし、我々が確かめられたのは、ユルゲンという名と、姓の頭文字らしきものだけです。ロウ会員はそこで言葉を切った。そのような不完全な形で、正式記録にするのですか？不完全な形で、正式記録にします。ローラは答えた。欠けていることも、この人の記録です。ローラは譜面の表紙に指を置いた。現状、彼に必要なのは、華やかな再発見ではなく、正確な空白です。雨はまだ降っていた。客たちが帰った後、ローラは一人で演奏室に残った。譜面台の上には、ユルゲンの楽譜がある。窓の外の雨粒が、ガラスに細い線を描いていた。ローラもまた部屋から立ち去ろうとしたとき、演奏室に隣り合う小部屋の扉が、内側から控えめに叩かれた。コツ、コツ、と気遣うような小さい音だった。その部屋には、誰もいないはずだった。ローラは驚かなかった。サングレス。ローラは呼んだ。返事はない。あなたが関わっているのでしょう。沈黙。扉が静かに開いた。その向こうは、あるはずの小部屋ではなかった。暗い石畳の街路があり、雨に濡れたカフェの明かりが遠くに見えた。現実の屋敷の隣室ではなく、バンデミレオンのどこかにつながっている。雨の匂いに混じって、コーヒーと古い石の冷えた匂いが流れ込んできた。扉のところに、サングレスが立っていた。紫の髪は、バンデミレオン側から流れ出す微力の風に揺らいでいる。白いジャボが、暗がりの中で小さく光っていた。ローラは、勘がいいから困るわ。サングレスは演奏室の中へ、歩を進めた。扉は開いたままだった。向こう側の暗い街路では、見えない鐘楼から届くような鐘の余韻が、細く残響しており、それがローラの耳にも届いた。この作曲家には、何が起こったの？ローラの声には身構えるような緊張があった。彼は、バンデミレオン側の自分の部屋にいる。窓の下にカフェもできた。アンネリーゼは？いるわ。ローラは、室内を眺めながらゆっくり歩くサングレスを目で追った。でも、二人は互いを知らない。サングレスは、開いた扉の向こうへ一度だけ視線を振り向けた。ローラも知ってるでしょ。みんな、バンデミレオンに来ると、どこか少し壊れてしまうから。あなたがそうしたの？私がそうしたとも言えるし、リリョクがそうしたかったとも言える。それで、あなたは何もしないの？何かをするべきなのかな。サングレスの金色の瞳が、演奏室の薄暗い光の中で細く光った。あなたなら教える。彼が彼女を残すために自分の名を失ったことを、彼女が彼の音楽によって残されたことを、二人が知ったらどちらかが救われるのかしら。
ローラは答えられなかった。記憶は救済にもなる。でも、支配にもなるわ。そう言って、サングレスは、譜面台に置かれているユルゲンの楽譜を見た。今の2人は何も知らずに同じ鐘を聞いている。私はそれをそんなに悪くないと思っている。ローラは足元に目を落とした。彼の名は、こちらで、残すわ。彼を忘却から救うの。しない。少なくとも今は。どうして？世界はまだ、彼を正しく受け取らない。彼を救うふりをして、またアンネリーゼの物語の装飾にする。それでは意味がない。サングレスは少し楽しそうに笑った。あなたは優しいのか冷たいのかわからないわね。あなたほどではない、と思うわ。少しだけ、本当に腹立たしげであるかのように、ローラは視線をサングレスから背けた。ローラの髪がバンデミレオンからの風でなびく。次にローラが視線をサングレスへ戻した時には、もうすでにサングレスの姿はそこにはなかった。サングレスが入ってきた隣室の扉の先には、ただ本来の小部屋の壁があるだけで、扉の向こうにはバンデミレオンの街並みも、そしてバンデミレオンの広大な闇も、何も見えなくなっていた。終章、鐘の届く場所、あるいは忘却の外縁。バンデミレオンのカフェでは、時間が現実と同じようには流れない。夜が明けることもあれば、明けないこともある。ユルゲンたちが座るカフェが面する街路は、時に少しずつ伸びるが、すぐにまた諦めたように闇に戻ったりする。誰かが現実でユルゲンの名を読み、彼の曲を正しく聴き、彼をアンネリーゼの影ではなく一人の作曲家として思い浮かべる旅。窓の外には新しい輪郭が生まれることもある。それでも、ユルゲンを取り巻く街区はまだ完全には程遠い。ユルゲンはカフェにいる時間以外は、バンデミレオンで唯一の彼の居場所。彼の自室に戻って、机に向かい、何も書かれていない五線紙を長時間眺めていた。そこに何かを書こうとするが、いつも最初の音をつかみ損ねる。アンネリーゼはカフェで待っている。ユルゲンもアンネリーゼも、互いに誰を待っているのか、思い出せてはいない。サングレスは、気が向くと二人の席に現れる。今日は退屈だったとか、現実の街で誰かが古い楽譜を落札したとか、ローラがまた難しい顔で結社の老人たちを叱っていたとか、そんな話をする。二人は笑う。自分たちが何を失っているか知らないまま。ある日、カフェの外から鐘の音が届いた。いつもの、教会の先頭から降ってくるような、石の町に長く残る鐘の音だった。遠く、現実のどこかで、ローラが保管庫の扉を開け、ユルゲンの譜面を新しい箱に移した夜だった。箱には、作曲者名と、判明している範囲の生没年と、欠落している情報の一覧が記されていた。欠落を欠落のまま残すこと。それがローラの選んだ、公開されない救済だった。鐘の音を聞いて、アンネリーゼは顔を上げた。また鳴りましたね。ユルゲンも顔を上げた。ええ。今日は少しだけ思い出せそうです。何を？誰かが私のためではなく、私を理由にして何かを書いていたこと。ユルゲンは胸の奥で、まだ名付けられない痛みを探り当てつつあった。私は彼はゆっくりと言った。誰かを待ちながら何かを書いていた気がします。アンネリーゼは微笑んだ。では、同じですね。同じでしょうか？ええ、きっと。二人は、それ以上を思い出さなかった。サングレスはカフェの外に立っていた。膝下の肌を闇にさらし、濃紺の足飾りにかすかな青い反射を宿し、紫の長い髪を揺らしている。彼女の背後には、まだ世界になりきれない黒い空間が広がっていた。カフェの中から、ユルゲンの声がする。この鐘の音を聞くと、もう少しで旋律を言い当てられそうな気がするんです。アンネリーゼが答えた。言い当てなくても、聞こえているなら、それでいいのかもしれません。サングレスは、二人のいるカフェに背を向けて歩き出す。忘却から完全に救われることだけが、救済ではない。名前の記憶を取り戻すことだけが、愛ではない。ある旋律は、題名を失っても、誰かが待つ姿勢の中に残る。ある人は、互いの名を忘れても、同じ鐘の音に顔を上げる。バンデミレオンの街のどこかで、
また鐘が鳴った。それは、現実のどこかで誰かが古い楽譜を開くたび、かすかに響く。遠くの楽音のように、聞こえてはいるが、まだしかし誰にも、はっきりとは旋律を言い当てられないまま。